日本工学院がお送りしている FM 横浜スタートライン、私坂爪美沙子と中村剛がお送りしています。ここからはですね、ゲストのさまざまなスタートラインを知り仕事の魅力を探るザ・プロフェッショナルということで、今日のゲストはこの方です。こんばんは、早見沙織です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。声優として、そしてアーティストとしてもご活躍されております早見沙織さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日はですね、あのゲストの方はスタジオに来ていただかずリモート収録にご出演していただいて、いやだから早見さんの声をこうねリモートで撮るって、はい、もったいない無駄遣いねスタジオのいいマイクで撮らないと声届いてますか、ね、ちょっとの波もぶらしたくないですよね早見さんの声を。これファンは本当にね Wi-Fi をぶん殴りに行くよ Wi-Fi がちょっとぶれたらそれぐらいいい声なんでございますから、すごいです。鬼滅の刃の胡蝶忍やってるんですよはい、こりゃすごい子、美沙子さん見てねえな鬼滅の刃。もしもし大丈夫ですかだよ嬉しい、ありがとうございます、あれはちょっとゾッとしましたねあのシーンはね、はい、早見さんに電話するともしもしってやっぱ言うんですよね。そうですね、はい、早見さんに電話できる人嬉しいだろうねこれ美沙子にはこのねこの胡蝶忍がパッてもう蝶のように降りてきてね、その倒れてる子に言うセリフがあるのよ、このもしもし大丈夫ですかが、あれがねゾッとしたシーンですけども、これがまた美しいね。あれでこの役のね髪の毛に染めるとかも流行ったぐらいね。そうですよ ね、はい、美沙子ちゃん見直しなさい。わかりました。他にもいろいろね、はい、やられてるんですよ美沙子ちゃん。はい、あの日見た花の名前は僕たちはまだ知らないの、こちら、うん、鶴子役で大丈夫ですか。鶴見ちり子役の鶴子という役がです、うん、はい、そしてそれいけアンパンマンのカップケーキちゃん役など人気作品のキャラクターを演じられているもう大人気の声優さんなんですけれども、それでいながらアーティストとしても5周年をもう迎えられているというね、はい、ありがとうございます。ちなみにちょっと、まあ、もう最初の最初からいきたいと思うんですけども、この世界に目覚めたきっかけって何なんですか。はい、うん、そうですね、そもそもその声優さんのお仕事を知ったっていうのでいくと小学生ぐらいの時なんですけど。じゃあ最初に声優さんに憧れたんですか。歌の方が実は先で、うん、あの音楽はもう小さい時からうちの母親がすごくあの好きで私に教えてくれていたんですね。なのであの小さい時から家でいっぱい歌を覚えて歌ったりとか、車の中で歌を練習したりとか。それは どんな曲だったんですか、覚えてます。なんと日本のその私91年生まれなんですけど、90年代のジャパニーズポップスが多かったですね。ドリームスカムツルーさんとか、はあ、ミーシャさんとか、広瀬香美さんとか。その時は歌うことが本当に好きだったんですけど、人前に出るのがとっても恥ずかしくて苦手だったんですよ。あ、でも見た目からそんなゴリゴリ人前にっていうタイプじゃなさそうですもんねそうなんです、もうすごく引っ込み思案で、なかなかこう自分がそういう活動してっていうのはその時は全くあの結びついていなかったんですけれども、まあ、その後その小学生くらいの時にあのオードリー・ヘップバーンさんが出ている映画の吹き替えの版、吹き替え版を見まして、はい、それで声優さんっていうお仕事があるんだっていうのを知って興味を持って、そこからあなんかこう声を使ってお仕事をするってとっても楽しそうだなと思って出しました。子供ながらにあ声の仕事があるんだっていうのをなんか感じたんですね。じゃあね、はい、いやいや僕が子供の頃なんてこの外人さん日本語うまいなと思って見てましたから。同じです、はい、あやっぱそうですよね、はい、そこからじゃあ声優になろうって決めて、はい、そうですね、中学1年生の時に今の事務所の付属の養成所に入所しまして、で中学2年生の終わりに今の事務所に所属しました。早いね。そうですねなんか早かったですね今思うと。声優さんってスタート早いんですかみんな。いや、もう私が事務所に入った時は
それこそ10代半ばの人はほとんど いらっしゃらなかったですね。そういうその、まあ、初めに、うん、養成所、うん、はい、その養成所っていうのは声だけ勉強するんですか、はい、それとも演技とか、うん、ですね、基本的には声優養成所、声優さんの養成所なんですけれども、あの講師の先生は声優さんもいらっしゃいましたし、あの劇団の役者さんの方がいらっしゃったりとか、俳優さんがいらっしゃったりするので、割とカリキュラムとしてはどちらかというとお芝居とか舞台の、みんなで一つの舞台作ったりとか、うんうん、そういうレッスンの方が私は多かったですかね。習い事みたいな感じなんですか？そうです、本当に習い事みたいな感じ。特に私が行ってた時は結構私長く通ったんですけど、中学から、中3まで、小学生から中学生までジュニアクラスっていうのがあって、うん、もうあの同じ世代の同年代の子たちしかいないっていうクラスだったんですけれども、まあ、週に1回日曜日に私は習い事みたいな感じで通ってました。今でも子供たちで声優目指したいっていう人いっぱいいると思うんですよ、はい、これがあるといいよっていうのとかってあったりします？もし先輩の目線で、声優さんを目指す方へのそれこそメッセージみたいな、はい、そうだな、また私が通ってた時よりもきっとなりたい方がものすごく増えてる、すごい多いでしょうね今ね。とっても狭き門にはなってるような気はするんですが、自分といっぱい向き合って自分の良さってなんだろうなとか、自分が一番ワクワクすることってどんな部分なのかなっていうのを結構突き詰めていくと、なんか良いところを伸ばしていけるのかなっていう気がします、ね、なるほどなるほど。なんか単純にいい声を出す練習とか、そういうなんかいい抑揚の出し方の練習っていうよりも、自分の内にある何か感情をもっと磨いていくっていうと、それがいい声につながったり抑揚につながるってことだ。はい、やっぱり なんとなく本当に声優さんってあのやっぱ声にとっても注目していただくことが多いんですよね、うん、いい声であるとか滑舌がいいとか、いろんなキャラクターの声を出せるとか、うん、やっぱりそれだけじゃなくて、私が実際のアフレコ現場だったりとかで他の役者さんとご一緒させていただいて思うのって、まさに人と人とのぶつかり合いだったり、うん、関わり合いだったりしていて、その方がいい声を出しているからどうとかっていうよりは、相手のなんか魂みたいなものがこうバッとこうお芝居だったりなんだりでぶつかってきた時に、自分の心もグワッとこう震えて、いいものが、思いもかけないものが出たりとか、そういう時自分ってどういう風に心が動いてるんだろうとか、どういうものにワクワクしてるんだろうっていうのを味わっていくっていうのが、どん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 自分がなんかこう成長していくじゃないですけど、磨かれていく過程を感じられてるのかななんていう気はしますかね。なので、体験をしてくださいと思います。いやでもなんかね、美佐子ちゃんわかるね、なんかね、そのアーティストとしても声優さんとしても、うん、その魅力っていうのはやっぱ中から出るもので作り上がれてんだなっていう感じはするね、うん、美佐子ちゃんね。そう、あの私ちょっと今お聞きしてて、うん、はい、美佐子さん品の良さ、いやそうなのよいやいやいや、あのね、性格なんだなって結局やっぱ感じましたね今ちょっとこの先だから、こんなあやみさんがいろいろ失敗とかもあったかもしれないし、いろんな経験をされたと思うんで、はい、ちょっとそこら辺をちょっと CM 挟んで、この後もちょっとお付き合いいただきたいなと思いますんで、はい、またその後ミニアルバムの、ニューミニアルバムの話も伺っていきたいと思いますんで、あやみさんこの後もちょっとよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。 Start Line。日本工学院がお送りしている FM 横浜スタートライン、私坂爪美佐子と中村剛がお送りしています。はい、ゲストには声優として、そしてアーティストとして活躍されております早見沙織さんにリモートにてご出演していただいております。引き続きどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。今前半で早見さんがちょっともう成人君子みたいになっちゃって、もうちょっと我々もうそんな早見さんしかできないじゃんと思っちゃうね、あの卑屈な人間はね、卑屈のエヴァは
この卑屈の刃はもう本当に切腹しかできないからちょっとダメなところもちょっと聞いてさ、早見さんもそんなにあったみたいなところを知りたいじゃないですか。ありますあります。どんな失敗だらけですよ。ライブとかそれこそアーティスト活動5年やってて、例えばライブのアンコールで絶対言わなきゃいけない告知を全部言い忘れて、お客さんに何にもお知らせをしないままライブを終えたりとかまあまあでもほらそんなのはほら、はい、告知ってどうしても業務じゃないですか。だから業務、私はの口からそんな業務をっていうなんじゃない。ファンはね優しいとかでちゃんと見ますから優しい。いや、そんな現場に来てるやつなんか全部くまなく調べますから優しい。その時間を早見さんの笑顔を見せたっていうね、この成功例ですよ、ある意味。そうだそうだそうだ、押し付けない私はっていうね。本当ですか。でもさらにその別のライブの時に告知の紙持ってくる紙間違えて、うん、今度こそ言うぞって思って、うんうん、どうしようもないから会場のお客さんに10数えてもらって、10数えてもらってるうちに舞台袖に履けるっていうこともありますすごいね、結構ドジっ子なのね。いやちょっとあれと思って、いざ読もうと思ったら全然違うことが書いてあって、すみませんちょっと皆さんで10数えていっていただけますかって、ま、つなぎ方もすごいね10秒だけでもお客さんやっぱ優しくて、すごい大きな声で10数えてくださって、うん、でもいいじゃない、待たせてる間も寂しくしないで一致団結させて待ってもらったってことね。皆さんが優しく、お優しく、でもその間に全力疾走して本当に走りそう、はい、走っていって髪が違いますって言って踊ってたりとかもありましたね。髪が違いますは自分が間違えたんでしょ。でもそうですね、なんかこれだと思って、あのライブ前にこれだと思って用意していただいてたはずだったんですけど、なんかちょっと違いましたいやいや、でもなんか可愛らしいし、ファンもなんかね、やっぱ本当はやっぱ早見さんに集まるからみんな心優しき人ばかりという感じがね。ちょっとそんな早見さん、なんか最近プライベートでスタートライン立ったものとかってなんかありますか。プライベートでスタートラインか、そうですね、かわいい、かわいいんだけど、なんだろう、このままなくて考えてる音だけでも十分持つってやっぱすごいね無の可能性をがスタートラインでしたよ今ひらがなの音のこの自粛期間やっぱり経て、以前よりそれこそあのお料理とかいっぱいするようになりましたね。あら素敵。いや、あの凝ったものは何もしない。いいんです、凝らないでください早見さんが変に凝っちゃダメ、肉じゃがとか可愛いのがいい、はい、いやもう、ね、本当にあのレトルトのお粥をどうアレンジ、料理ではないそれは料理ではない、そこまでは甘やかさない僕もそうでしたっけはい、まあまあでもね、これからですよね、そういうのね、はい、さあ、はい、そしてみさこちゃん、はい、9月の2日にですねニューミニアルバムガーデンを発売されます。おめでとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。こちらまずタイトルとかなんか理由ってありますか。あ、今回はアーティストデビュー5周年の、まあ、ある種記念のミニアルバムにはなってるんですけれども、ガーデンっていうタイトルはそのに庭っていうのがある種こう自分の心だったり自分自身の内側に広がるものの、まあ、比喩じゃないですけど例えみたいなイメージで作っていて、それぞれ これを手に取ってくださる方々の自分の心の中に広がる素敵な部分だったりとか、自分でも気づかなかったいろんな要素だったりにこう目を向けて、こう自分の内側に気づくきっかけになったらいいなと思ってガーデンというタイトルをつけました。はい、中身はどのようなアルバムになっているんですか。今回はですね、私自身が、詩曲作詞作曲で作らせていただいた新曲4曲入れ
たのと、あとその表題曲のガーデンという曲は、富田ラボの富田圭一さんにサウンドプロデュース手掛けていただいたり、した楽曲も含めて、計6曲ですかね、はい、6曲入ってるミニアルバムになってます。じゃあそんな中から早速1曲、はい、そうですね、でも大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。じゃあ我々が10数えてその0で曲流す、いいか、めんどくせえか、そのままかけてもらいましょう。ありがとうございます。じゃあすぐ2秒ぐらいで曲紹介します。それではお聴きください。速水沙織でガーデン。はい、お送りしているのは速水沙織さんでガーデン。最後にですね、夢のスタートラインに立とうとしている人に向けてアドバイスを一言お願いします。夢のスタートラインすごく素敵だな。でもやっぱり私自分のことを振り返ると、こう本当にこれから何が起こるかわからないっていうのはとっても不安な時なのかなって。スタートラインに立つ時って自分はどうなっちゃうんだろうとか、どういう風に進めばいいのかなって思うことも多いと思うんですけれども、なんかどんな自分がこれからどんな選択をするにしても、自分を一番いいと思って選んだ道をどんどん選択していくことになると思うので、ぜひご自身がいいと思ったその選択に自信を持って、夢に向かって自分の思うままに進んで言ってください。応援しています。贅沢な声で応援されましたね。本当にすごいのよ。いや、そうなのよ、もう入ってくるんだよね。すごく癒しの時間をいただいたなって個人的に。そうですね、本当思います。こちらこそありがとうございます。そんな速水さんにちょっとインフォメーションの方よろしくお願いいたします。はい、9月2日にニューミニアルバムガーデンを発売いたします。ぜひお手に取ってください。こちらですね、もう先行配信として、ガーデンの瀬戸際と優しい希望のボサノバの、3曲がもう先行配信されておりますので、ぜひぜひそちらの方もチェックしてみてください。よろしくお願いいたします。まあ、告知ねこぼれてる場合があるかもしれないんでね、早見さんの SNS をねフォローしとけば全部わかりますからね。そうなんです、お願いします。どうしましょう、10数えてるうちにぜひフォローしてください。こぼれたものもそっちで発信しますんでね。はい、はい、ということで、本日はですね、早見沙織さんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。